京子ちゃんがいるととりあえず現場がまあ明るくはずっとなってて、まあ、その空気作りみたいなところはあのなんていうかもう天性のものなのですごい居心地のいい空間が流れてたんですけど、途中ぐらいもうほぼ終わりぐらいの時にあの距離感めちゃくちゃ離れましたよねみたいなこと言われてあのすごくショックを僕は地味に受け、あのショックというかいや もうそういうふうに思わせてしまったのが申し訳ないと思いつつ、前そんな近かったっけなとかちょっといろいろいろ思ったりとかも、いやなんかもともとこう、まあ、自分がこの芸能界に入るきっかけとなった方みたいなところでもあるので、その時もそんなこうぐいぐい距離感を詰めてた、詰めれないっていうのがあったんで、あでももしそうだとしたらなんかすごい今まで申し訳なかったなっていうちょっとすごい反省したのを覚えてるんですよ。もっと全然なんか僕的にはそんなあの離れてるつもりはなかったんですけど、途中でそれを言ってくれたのでなんかすごい寂しかったですって言ってくれて、あーすっげー申し訳ねえっていうのはちょっと反省しました。すいませんでした。あお久しぶりのお仕事で嬉しいなと思ってケイ君ケイ君って言ってたら、私のこと深田さんって言って、あれってえ深田さんって呼ばれてたっけってっていうのがあって、最終日に京子ちゃんって呼んでくれました。それがなんか本番直前で嬉しくてセリフ飛びそうになりました。あ京子ちゃんって言ってくれたって不意打ちだったんで。みたいです